What's up, everybody? 凌介です。ということで、ちょっと動画の順番前後すると思うけど、まだね、着いたばっかりなんやけど、ちょっとホテルにチェックインがまだできなくて、その前に時間があるんで、どうしても食べたいものがあって、今いるのがね、ブラジルのサンパウロ、でリベルダージっていう日本人街に来ちゃうと。前ね、2年半前に来た時もここの紹介させてもらったんやけど、サンパウロって、まあ、ブラジルってもう日系人の街やから日系人だらけなんやけど、そこのね一大日本人街っていうのがこのリベルダージということで、その案内はまた別の動画で詳しくはしたいんやけど、今回俺がめちゃくちゃもうブラジル1日目から食べたかったのがこれです。どうもラーメン。しかも分かるこれ、これね一向社博多のラーメンです。なんとブラジルにあります。どんな感じなんかみんな中お楽しみに。ということで行ってみよう。っていうか後ろのね店もねリベルダージの日本食店は、ね、大人気なの。大行列、行ってみよう。入ってみましょう。え、日本語？こんにちは。やった、日本語喋れるんですね。ありがとうございます。わすごい。あー、なんと今日はね、アルゼンチンのイグアスの滝からバスで16時間半かけてようやくブラジルにたどり着いてる2人でね、でずっと日本食が食べたくて、もうね旅慣れすぎてね、もう海外の名物はね俺もう1日2日でいいのよ。もうとにかく日本食が大好きやから、俺のチャンネルでも結構恒例の日本食を紹介するということで、今回この一行社ね、博多一行社チェーン店で、ね、メニューはね、やった、めちゃくちゃ食いたかったよね。うわ見て、じゃあ博多ラーメンミニ豚骨と、俺実はね一行社ってめっちゃ有名なラーメン屋さんやけど、俺行ったことなかったってちょっと比較ができんねんけど、すごいな、めちゃくちゃうまそうなラーメンばっかりあるやん。うわ豚骨ほらすごいわ、めっちゃある。このさすが博多餃子とか餃子、唐揚げ、あととんかつカレーもやばいやろ。あともちろんね、あ、おにぎりもあります。すげえ、ラーメンもこの味玉とかチャーシューとか、いろいろ選べるよ。やばいねこれ、見てこれゴッドファイヤー、めちゃくちゃ辛いやろ。ここでこの一行社のあれなんかの名物なんかな、この黒いね豚骨ラーメン、ブラック豚骨、豚骨ラーメン、もうこれでいい？すごい、こんなのできるよ。固めと普通とバリカタと日本と一緒や。固めで、これも人気ですか？これが一番人気？こちらが一番の量で、2番目が人気。あ、これ家系なんや。はい、家系です。ちょっと英語みたいで。なるほどね。ブラック豚骨の、これは普通にノーマルで、で、この、博多餃子。あと味噌チャーシューおにぎり。で、はい、ありがとうございます。ありがとうございます。わあ、嬉しい。日本語こんな喋れるのも嬉しいし。びっくりした、家系もあるんやね、これすごいな、一行社って。いやー嬉しい。ここでキッチンこんな感じ、おにぎりはギュッギュギュッギュッ握るんじゃなくて型に入れてやってくれてる。ありがとうございます。
すごいわ、あそこの裏にね。ちょっと今ごめん、 Wi-Fi が繋がらなくて SIM も変えてないんやから詳しい一行者の情報を伝えたいんやけど、世界中に結構店舗あるみたい。日本はもちろん、アジアでいうとシンガポール、中国、ベトナム、タイもそうやし、あとアラブ、ドバイかと、アメリカで、インドネシアで、ブラジルが1店舗、あとカナダにもあるみたい。めちゃめちゃワールドワイルド。いやすごい、見て T シャツも豚骨やって、最高や。なんで俺日本に行ったことなかったんやろ。このリベルガージはね、本当サンパロって日系人が何百万人って住んでて、戦争の後の影響でね、結構おじいちゃんおばあちゃんが日本人みたいな人がめっちゃ多くて、日系2世3世とかね、そんな感じの人が多いよね。日本食ってすごい親しみがあって、日系人にもすごいこう、なんていうかな、親近感があるというか。でこのリベルガージ自体にもラーメン屋さんも結構あって、で隣とかもラーメンカツさんとかって言って、日本にはもちろんないけど、こっちのラーメン屋としてめちゃくちゃ人気のラーメン屋もある。とにかくね、久しぶりの日本食、シュラスコ食えよって感じだけど、シュラスコも食うな。お客様です、やって、いや楽しみやな。餃子やってます。餃子焼き器もしっかりやって、店員さんが慣れた手つきでやっております。このお店が1階と2階あるって、めっちゃ内装綺麗じゃん。やっぱ日本食って高級店多いから、ラーメンもね高級部類に入るよね。地元の人からしたらとんでもない値段するから、めちゃくちゃ雰囲気がいい、ね、嬉しいんですか。嬉しい、ずっと食べたかった日本食、これ全然なかったもんね。食べた餃子、あ、かわいいサイズ。餃子も食べてください。ありがとうございます。いや、かわいい。博多餃子やから小ぶりな感じの餃子ね。この小ぶりな餃子で、日本やったらねもちろん普通なんやけど、こっちの人の感覚からするとめちゃくちゃ高くて、これで300円。これあったらね、パスタでも食えるし、あとなんかセットメニューのなんか肉とご飯と野菜とポテトみたいなのついたワンプレートのメニューとかも大体300円ぐらいで食えるから、これがどれぐらい現地からしたら高級なものかとか。で餃子のタレ、やっぱおにぎりかあれを待たないと、ちょっとまだ食べる気にはなれないけど、じゃん、一行者、一行者さんありがとう。はあ、本当にね、長期の旅とかね、こう日本から遠く離れたアジア料理が食べにくい場所に来ると、もう本当に日本食のありがたみを感じるから、本当に海外進出してくれちゃうね、日本料理というのは全て感謝のわけよ。わー、ありがとうございます。すごーい、すげえこれ、おにぎりこの形めちゃくちゃ綺麗やろ。さっき言った通り型に入れてくれてるから綺麗だね。これでいくらやったっけ。こっちでなんと400円近くする。1つ200円ぐらい、全然いいんやけど、こっちからしたらほんと高いってことやな。食べちゃいますか。じゃあまず餃子から、餃子いただきます。餃子のタレや、やばい、めちゃくちゃうまい、ご飯と一緒に。うまっ、何これ。餃子100万点、おにぎり不思議、不思議、初めて食べたこういうおにぎり。このチャーシュー味っていう、ちょっとツナが入っちゃう感じかな。ご飯はね、ちょっとこう、なんていうの、完全に日本の感じやけど、ちょっとこう柔らかい感じがする。どうする。最高に美味しい。美味しいよな。すごい、餃子やん。うまいのよこれ。ツナやな、やっぱツナや、チャーシューっていうか、全然うまいもん。もう一個これ、七味つけて、
ますますラーメンが楽しみになってきた。ご飯がちょっとだけこうぬちゃっとはしてるけど、久しぶりに食うこのおにぎりだから、海苔もねかなりこう柔らかい感じがする。パリパリっていうよりはしっとりしてる感じ。でも安心感半端やないわ。唐揚げ丼とかもあるんやね。いや絶対うまいやん。ラーメン来ます。ラーメン来ます。はい。うわすごい。うわなんじゃこれ。おいしそう。ありがとうございます。うわおいしそう。見てこれ、なんですかこれ。ブラックトンコツ、まさかのブラジルで。そしてケイちゃんの方が一番人気の校舎を、一校舎のメインの豚骨ラーメン。じゃあいただきましょうかね。じゃあいただきます。ちょっと元の味を知らないけど、すごいよこれブラック。うわ匂いっすよ。じゃあいただきますブラック豚骨。うわ、何これ濃厚。あ、しっかり豚骨の味する。うわ、麺も見てほら、細麺、博多のラーメンやね。あ、山口県出身やからね、この細麺の方が好きなのよ。いただきます。これ冗談でめちゃくちゃうまいんやけど、あの麺にめちゃくちゃやっぱ絡んどる。これがあの博多ラーメン、細麺が俺大好きな理由がこうやって麺にめちゃくちゃ味が絡むわけ。この汁、汁ももちろん美味しいんやけど、濃くて豚骨の味がしない。だからこの細麺に死ぬほどこの濃い豚骨の味が絡んじゃうから、それが死ぬほどうまいんやけど。それだけこのケイちゃんが頼んだメインの一番の普通の博多ラーメン。うわっこれやな、これや。汁はもうやばい、100億点。じゃあ麺もいただきたいと思います。いただきます。うわ何これ、めちゃめちゃ濃い。濃いのが好きやから、もうすんごい絡んでる麺に。すごいよこれ。これが一番うまいわ。もうザ王道の博多の豚骨ラーメンって感じや。やめられん。めちゃくちゃうまい。このね、見た目にそぐわず、このブラック豚骨もめちゃくちゃ美味しい。ちょっとスパイスが効いてる感じかな、より。めちゃうまい。頭抱えました。うますぎる。チャーシューはね、結構博多のチャーシューは細めなんで、このチャーシューも食べやすくて美味しい。見た目的になんか面白ラーメンかなと思ったら全然普通に豚骨でうまい。もう幸せの味、うますぎる。これを求めてたんやな。めちゃめちゃ濃いんやな味が。あっさり好きの人からしたらちょっと濃すぎるかもしれんぐらい濃い。俺は大好きやけど、海外でこのクオリティはすごいわ。味変わってもおかしくないよ。うますぎるこれ。
餃子は最後うまい。これ食べてみよう。これにブラックに落としてみよう。うわ激うま。マジで止まらん。チャーシューが結構入っとる。何これ。黒豚骨の方がスパイスが効いてる感じだね。ごちそうさまでした。はい、ということでごちそうさまでした。博多一行社さんむちゃくちゃ美味しかった。マジでお腹空いてたのも相まってね、シュラッと全て吸い上げてしまった。はい、会計がね120リアルぐらいやったんで、結構2000ちょいぐらいかな、2400円ぐらいかしました。まあ日本でね行ったらね、ラーメン屋とラーメンと餃子とねおにぎりとか頼んだらそれぐらい1000円ちょいぐらい行くと思うんで、でもこっちのブラジルの物価からしたらね、やっぱりかなり高級店ってことでデートとかで来たりする人も多いみたいよ。はい、ということでぜひブラジルに来たら、というか海外で結構いろんなチェーン店として展開されてるみたいなんでね、博多一行社さん行ってみてください。めちゃくちゃ一気にね日本のこの味が入ってくるんで、ね、超おすすめです。ということでチェックインしに行きたいと思います。今日も動画見てくれてありがとう。概要欄にね、俺のアパレルブランド SNS ケイちゃんのチャンネルも載せてるんで、ぜひ登録してあげてください。それじゃあ、また次の動画でお会いしましょう。 See ya! バイバイ。